日産セレナ C227 台風の中で車中泊をやってみよう。バイ信州高谷村小安温泉キャンプ場。台風15号の中でピザ焼いて、ソーセージ焼いて、ジャンバラヤ焼いて、温泉入って、朝食作って、じゃあ、脱酸素剤焼いて、見なかったことにして、なんせ本編、こうご期待。